さんが言ったと思う、そうじゃないそれということで、今回はですね、昨日日付変わって今日ですけど、乃木坂46オールナイトニッポンにてマイチュンからお知らせがいくつかあったので、今回それをね皆さんと一緒に確認していきたいと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、ということで、まずは1月25日にマイチュンのセカンド写真集夜が明けたらが発売されると思うんですけど、その PR を日本放送が全面協力ということで、まあファースト写真集の時もね、そうだったみたいなんですけど、セカンド写真集の PR も日本放送全面協力ですよということで、めちゃくちゃすごいんですけども、まあ具体的に、期的にね、どんなことをするかっていうと、来週の1月19日に日本放送のいろいろなラジオにマイチュンがこの PR として出演するということみたいです。出演するラジオ全部でこんな感じになっていて、全部で 1,2,3,4,5,6,7 乃木坂46オールナイトニッポンも入れて、全部で7つのラジオにまいちゃんがね出演するみたいなんで、まあ朝からで日付変わって20日のところまで出演するみたいなんで、もうこの日は1日ラジオ聞かないといけないっていうね、朝からだから、19日の朝から日付変わって20日の朝ぐらいまで全部ラジオあると思うんで、その出演すると思うんで、まあなかなかね全部聞くっていうのは難しいと思うんですけど、まあマイチュンは一番大変ですけどね、一日もめちゃめちゃいろんなラジオに出るっていうことで、まあ大変ですけども、まあ、僕たちもねマイチュンの出演してるとこだけでもタイムフリーとかでタイムシフトとかで聞いてもらったらいいんじゃないかなと思います。はい、次はマイチュンの正式な卒業日が決定しました。卒業日は2月10日ということで、まあ1月中っていうね、こう1月をめどにっていうことを事前にはあったと思うんですけども、まあそのラジオでも言ってた、本人がね言ってましたけど、まいちゃんが言ってましたけども、まあ実際こう予定していたとこよりはちょっと伸びて、2月10日になりましたよっていうことで、いやこれはもう最高ですよね。卒業伸びることはもうファンにとっても最高なことですから、僕も1月中だろうなとは思ってたんで、まさかの2月っていうところで、やっぱり1日でも長く乃木坂46にいてもらいたいっていうのはあるんで、伸びたっていうのは個人的には嬉しいなと思うんですけども、で、まあ、2月10日ですよと。で、まあ、オールナイトニッポン、このオールナイトニッポンの乃木坂46のオールナイトニッポンに関しては、その前日の2月9日がラスト出演、ラストとなるみたいで、残すところあと4回のマイチュンがレギュラーとして出る乃木坂46のオールナイトニッポンは、あと全部で4回と放送となるみたいです。はい、ということで次は、なんと、マイチュンの卒業セレモニーの開催が決定しました。これを待ってた。いやー、よかった。開催日時はさっきマイチュンの卒業日が2月10日に決定しましたよと言ったと思うんですけども、その2月10日乃木坂46としてラストの日にこの卒業セレモニー行われます。会場なんですけども、東京国際フォーラムのホール A で行われるということみたいです。いや、これはマジで嬉しいですね。皆さんも思ってたと思うんですけど、このマイチュン卒業ってなって、まあ、最後ね、何かマイチュンのこう卒業イベント的なものがねあればいいなと思ってたと思うんで、まあ、僕もめちゃめちゃ思ってたんで、まあ、実際にね卒業セレモニーがあるということで、マジで嬉しいし、もうあとはチケットを当てて東京国際フォーラムに行くだけっていうところで、まあそれが一番難しいんですけども、まあこの開催されるっていうことはね、めちゃめちゃ嬉しいなと思うし、まあできればね、行けない人でもこう配信でこう見れるような形があればいいなと思います。これからね、このマイチュンの卒業セレモニーのチケット応募始まると思うし、いろんな情報解禁されていくと思うんで、皆さんぜひチェック忘れずにしちゃってください。はい、ということで今回は昨日の乃木坂46オールナイトニッポンでのお知らせ確認していったんですけども、これからのね期間はもうほんとマイチュンのための期間というか、写真集も発売されるし卒業セレモニーもあるっていう感じなんで、まあほんと寂しくはありつつも、寂しい気持ちはありつつも楽しみだなと思います。はい、ということで、この動画こちらもいいなと思ったら、ぜひチャンネル登録と高評価、あと Twitter と Instagram もやってるんで、概要欄からいけるんで、そっちのフォローもしてくれたらめちゃめちゃ嬉しいです。バイバイ。